帽子がなぜか長い、これ余ってる。山口親子の仲間たちの山口誠也と山口お父さんです。はい、今日は何をやるかというと、お父様に今まで乗ってきた車の中で思い出のある車のお話をしてみましたです。はい、まあ要は語り動画ですね。まあ AOG の時も結構語り動画をやってたんですけど、今日はお父様に今まで乗ってきた中でこれだけは思い出あるっていう車のお話をしてもらいたいと思います。はい、まあ喋れるだけ話してください。それだけ喋れるだけ話して。山口親子の仲間たち、1台でもいいし別に2台でもいいし、まあ一番っていうか思い出に残ってる車は、専門学校卒業して車屋さんの営業に入ったんだけど、23ぐらいかな、23か23か、うん、ぐらいで入って、その時に買った車かな、 AE101 レヴィンか。レヴィンって、レヴィンのスーパーチャージャー。スポーツカー、うん、スポーツカーかな、うん、これ開くやつ、こうやって今で言う AE86 の後継みたいな感じかな。 あのイニシャル D の匠が乗ってるような、あれの元は後の、ああ、うん、そうそう、A101 のスーパーチャージャーのスーパースタッドサスペンションってやつがあったんだけど、はい、サスが初めから標準装備ってやつ、うん、うん、あれで、そうだね、もう夜な夜な峠を走ってたっていうか、まあ当時北海道にいたけど、うん、そう、峠を走ってブイブイ行ってたっていう時期があって、うん、で。たまたまその時に、その下りのところで、ちょうど、まあ、冬場だったんだよね、ちょっとね、うん、ほんで、まあ、一応スタッドレスタイヤを履いてたはいたんだけど、まあ、友達とバトルしてて、なこれはこのカーブいけるなと思って行ったんだけど、うん、結局後ろからケッチから滑ってって、うわ、ガードレールにバーンと後ろが当たってしまったっていう。もしかしたら走り屋みたいなことやったの？やってた時期があったね。こうやってわーって、うん、僕イニシャル D のアニメ見てたから分かるけど、うん、あれ結構危なくない？うん、まあね、そうそう、とまあ当時、うん、そう、その走り屋みたいな感じでやってて、うん、それってそのイニシャル D に憧れてやったわけじゃない？違う違う違う、うん、全然違う、うん、たまたまそのガードレールがあったからよかったけど、あれもしなかったら俺も崖から落ちたね。最悪死亡してたかもしれない。もう最悪、うん、なんかあったかもしれない、もしかしたらね。うん、でたまたまその友達と一緒に行ってて、うん、大丈夫かとかしたけど、もし落ちてお父さん死亡してたら、俺もう生まれてこなかったいなかったかもしれないな。うん、うん、そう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 、運よくでもガールデレールだってよかったな、うん、まあね、それでで結局自分の車両で直したのかな、あれは、うん、保険めちゃめちゃ高かったでしょ、うん、当時はね、あ、なかったけど、まあ、結局まあこれもせずにまだやったんだけど、その後もまだやってたの？やってたんだけど、まだ走り屋やったの？まあまあしばらくその車乗り続けて、今乗ってる車にやっちゃダメで、ああ今乗ってる車はないよ、なんかそんな思い出があります。一個だけ、一個だね。それが一番思い出残ってるのよ。楽しかったってこと？そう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 、山口親子の仲間たち、楽しかったけど、でもやってることは危ない。まあそうだね、今やったら多分もう警察に捕まる、うん、まあそうね、うん、まあもうやらんけど、やってはいないけど、うん、それない、いいですけど。そんな、まあそんな車乗りたかったけどね。自分はやらないですね、それは。今の車でも絶対あれ危ないし、俺死んどるかもしれない。って感じですね。まあそんな感じですわ。はい、はい、多分ね、いい尺で多分3分か4分ぐらいで止められたと思うけど、ね、うん、まあそういうお話でした。はい、以上です。はい、というわけで皆様ね、どうでしたか、もし何かあれたコメントでお願いします。はい、山口誠也と山口お父さんです。それではバイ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 からのアディオス。はい、てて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 
あ、僕の名前は山口聖也。たまに動画を出している。思いネタとかそうして歌うのが企画を考えるのがうまい名人長尾頭の髪型特徴のヒロキッチ兄さんヒロキ鉱物カビ好きな勉強もできるサイエリアン山口親子のメンバーで最年少のソウ君としてセイヤの父親だ山口の父親 YouTube 界のトップを狙ってゆけそれが山口親